In Japan, there are about 456 traditional colors. Here is a city filled with all those Japanese colors. My favorite city, my favorite colors. たくさんの日の光を浴びた稲穂たちは収穫期を迎え、その輝きを増していきます。米どころとして知られる福井、豊かな風土に育まれた恩恵がここにあります。それぞれに味わい深く香り高い、そんな福井の地酒は多くの人に愛されています。一年で最も寒い寒の時期、厳しい冷え込みの中、蔵元では酒の仕込みが始まります。こういう袋に入れてこちらまで。これは何をしてるんですか？これは仕込みという作業をしてまして、蒸したお米をタンクに入れて麹と酵母と蒸し米を混じるように買い入れをすると。糖化と発酵が同じタンクの中で同時に進んでいくというのが日本酒の特色。あんまり溶けすぎてもダメだから、味をきれいにしないといけない。杜氏と呼ばれる酒造りの職人、経験に裏打ちされた彼らの技が極上の味わいを生み出します。丹念に混ぜ合わせられたもろみは熟成され、静かにその時を待ちます。良質な米と水に先人の知恵が加わり、美しく透き通った輝きを放ちます。This is a really good sake. Not only is it soft and smooth, the aftertaste really warms me up.この蔵のそばには九頭竜川という川が流れてまして、そこから得られる水とお米で福井市ならではの美味しいお酒が醸されております。福井生まれの酒にはこの土地の恵みと伝統の技が詰まっていました。